ミグランドデジョンです。今回はね、ナビ VS トライブゲーミングということでね、FCL っていう大会の決勝戦になってます。ナビの方がね、アッパーブラケットの方から勝ち上がってきてるので、2戦のうちどっちかを勝てば勝利という、優勝っていうね、決勝戦になります。逆にトライブが優勝するための条件は2連勝する必要があるっていうところですね。その対戦の初戦になります。はい。ここでね、勝ち切ることができれば1戦で終了というような形になります。というわけで早速やっていきましょう。はい、というわけで先行は、ナビの方からですね、ピーカス71天才のラバルじゃないな、ラバがいない。ゴーレム2体とバルーンとなんだっけ、スーパーバーバリアンですね。天才に関しては、マルチ IT レイジタワーと長弾大砲のところを追っていきました。クイーンはちょっと流れてそうだけど、どうだろう。帰ってきた。ここにね、入れていくのを狙った最初のクイーンのコントロールだったと思うんですけど、しっかり戻ってきてくれましたね。ゴーレム2体いるんだけど、1体もここでまだ使わんの？ゴールブレーカーも使わず。どうするんですかね。1体はロイちゃんに使うとしても、もう1体どういう使い方にするんだ、これ。ゴレバーバリアンとかすんのかな？来ました。面白い。ウォールブレーカーはキングのために使っていきますが、ここはウォールブレーカーが溶けていきます。うまいな、それ。しっかりここね、対地クロスをターゲットさせてあげて、ロイヤルチャンピオンの方もゴレロイちゃんをさせてあげる。で、ここから一気のバルーントームですね。で、インビジブルター、そうですね。しっかりトームフリーズかけてあげないとターンホールがね、消えちゃうので、ここはバルーンで折り切っていって、余力でここはインビジブルターまで折れて、援軍がネクロ出てきましたね。ちょっとめんどくさい援軍出てきたんだけど、クイーンの方は黒を食ってヒーラーを生み出して、ターゲットもヒーラーの方に入りつつ回復ができている。スーサイド系の戦術をするときはこのヒーラー人形っていうのが非常に強いですね。で、援軍のネクロに関してはポイズン外れてたんですけど、スケルトンの呪文を打つことで対応ができつつ、中央集まってくるところをしっかりバルーンでまとめて終了。うま。いやー、うまいね、ピーカスはやっぱり。さあ、ゴーレム2体という素晴らしいタンクでした。さあ、ネブラックスライドラッシュ。ネブラといえばライドラッシュみたいなところもあるんでね。環境的にも今はね、ドラゴン系の戦術が若干ね、HP のバフによって増えてきつつあるところと、タイム環境なので、ライドラは非常に今優秀なユニットになってますね。クイーンとライドラス2ゴブを展開して、もう一気に展開を入れていきます。ここは突撃艦は使わずにボマーを入れていきましたね。対空砲のターゲットはもうもろにボマーだけが受けていくような状況。トームも合わせることができず、さあヒーリングトームでここは一気に進めていき、おわ、いいチェイン。こっちもしっかりネクロ入れていって、偉いね。やっぱり防衛援軍とかの駆け引きが、ここは大事になってきますね。強い肉弾なので、当然お互い、前回は当たり前として、時間勝負を意識した防衛援軍っていうのを入れてきてるっていうところ、ある程度、ライドラッシュをされそうなところにしっかりここはネクロを2体3体かなわかんないけど、3体か4体かわかんないけど、もう入れていくことで、結構止まった感じがありましたね。ライドラの進行はだいぶ止まったかなと思います。キングの方は反対サイド、くじ上、クイーンのところを殴ってますね、壁。で、クイーンはクロークでタウンホールまで飛ばしつつ、モノリスが真ん中大活躍。偉い。ちょっとウォーデンに最後ワンプッシュされまして突破されてしまいましたが、キングの方はここでようやく解けるかな。フェニックスの方もね、ウォーデンについてるんで、キングはこれで終了。あとはライドラの方が、若干 HP 下がってるところと、いやー、ここでのヘイスト薬早いな。早いな、ヘイスト薬。強いね。ここはヒーラーも一瞬スライドとかもあったんですけど、フォックスが発動していって、余力で押し切られていく。さあ、星3、71点才のラバル。7だと、イーグルのところがめっちゃ折れそう。この配置も最近よく見ますね。流行ってますね。真ん中、イーグルマルチ、長弾大砲、レイジタワーのところを転載していくかなと思うんですけど、キングから来た。テスラ。しっかり防衛側もテスラをキングに当ててきますね。ピスト使わない段階でもうね、こういうテスラスケルトンを当てていきたいんですよね。天才はやはり、さっき言ったところ打ってきました。で、ウォールブレーカーつけていきつつ、フリーズ打ってからの、ここはキングフィスト。キング処理のところまでしっかり届けていって、
クイーンの方をタウンホール見ていく形なんですけど、タイチクロスのタゲさえキングで取り続けることができればって感じなんですが、ここを離れていく、フリーズ打ってからのタウンクローク、ドリルがここを発進していって、ラバルパートスタート、ガーゴイルも早いですね。タイムを意識してこの辺のガーゴイルのね、展開とかもね、今大事ですからね。さあ、大量のストライカーでキング処理を狙いつつ、ロイヤルチャンピオンも一緒に投げていくんですけど、防衛援軍、スーパードラゴン来た。スーパードラゴンラバルに対して援軍無視の形をとってるので刺さるかもしんないですね。防衛援軍が結構ラバルをされること前提でスーパードラゴンぶち込んできたの偉いな。真ん中もだいぶ赤幕で溶けてますよバルーン。そもそもラバルがやばいかこれ。スーパードラゴン関係なくラバルが止まりましたね。珍しいな。おっさんがラバルパートでヒーローパートはねそんなミスなく割とうまくいってたようには見えてたんですけど、スーパードラゴンの方にロイヤルチャンピオン走られて、ヘイスト薬にヘイスト重ねていく暴挙。もう打つとこないからね。ホグとヘイスト薬のロイちゃんコンボだったんですが、ちょっと防衛施設残っちゃってと、珍しいですね。16でこのメンバーがね、アタックして取れないってことが、もうすごい珍しいからね、この環境。全回取れないことが本当に珍しい。ちょっとアタックは伸びきらずに、88からもうちょい伸びると嬉しいんですけど、ドライブ相手に防衛取れるかな。サイコシスト、ルートライダーバルキリー編成ですね。ボックス陣のね、左右対称の、なんかバランスの取れた配置って、よく使われますね。タウンホール側からの発信。ヒールを1枚採用しつつ多分ヒーリングトームが飛んでくるかなと思うんですけど、最近本当に流行ってるのがクイーンを外周流す形ですね。バルキリーとルートライダーを発進させていって、タウンホールフリーズかけましたけど、タウンホール起動するユニットがいないんでまだかけなくてもよかったかなって感じ。レイジ打ちつつここで一気にトームをかけていきます。タウンホールキングが届いたので、ヒーリングトームもかけているので、このまま貫通伸びていく。で、援軍の方は細かい援軍で、ここも結構ライドラとかドラゴン系を狙ったものかなと思いきや、両方対応できるアーチャーアイゴレっていうのを入れてきた形かな。ヒールとかもまだ残ってるんでね、ここで中心部もう一度かけていく。マルチアーチャータワーとか、ボムタワーとか、投石とか、超弾大砲とか、かなりハイダメージのね、火力の高いところがすごい連なってる位置なので、ここをヒーリングで回復しつつ、キングもクイーンも能力を持っているという状況ですね。なんかありえないぐらいの数いるんだけど。クイーンクローク、キングフィスト両方やりつつ、ボールブレーカーとかしっかり繋いで、クイーンもね、単体コントロールなんだけど、外周歩かせつつ、誘導してんのうまいなぁ。ロイヤルチャンピオンがブーメラン飛ばしていってフィニッシュですね。タイムも非常にいいアタックになっています。なんだこのルートライダーの数。タウンホールから入ってこんなに残るのはやばいよね。高く。ヒーのルートライダー。6時にベビドラシューターを打ちつつ、キング、クイーンを展開していきます。時間をある程度気にしなくて良くなったっていうのがいい意味でも悪い意味でもって感じかな。前回じゃなかったんでね、そうなったらゆっくりやってもいいんでも。クイヒーキの戦術は比較的選択しやすくなったのかもしれないですね。ちょっとクイーンのコントロールが対空砲によらない感じになっちゃったので、いろいろ追加で出していきます。ただ結果的にはこれすげえいいホーミングチェックになりましたね。対空砲には攻撃は飛ばず、ホーミングチェックが非常に刺さったような形。6時のシューターも結構綺麗に、多分ロケバル発進だと思うんですけど、中身的に。あ、じゃあ溶けろ。溶けていく。で、タウンホールの方も、呪文タワーが2つもすでに発動しているので、無料で撃てて、4時から多分ルートライダーだと思うんだけど、さあ4時からルートライダーですね。しっかりここはウィザードも出していきつつ、こんなに、そうか、早い展開しないといけないから、ロケバルである必要はないのか。ストライカーキングに合わせれるかどうかですが、多分これもう間に合わないと見て、クロークで対応するかな。クロークで対応しつつ、クイーンの方にレイジ。ここはクイーンを落としちゃいけないところなんで、しっかり延命したいところですね。残ってる
クイーン側の防衛説がかなり美味しいところっていうのと、レイジをかけてしまえば取れる防衛説もかなり多いのでっていうところです。やはり援軍はロケバルとかが結構入ってたみたいなんですけど、それより早い展開になったんでね、必要なくなりましたね。12時の方もおでん像。おでん像結構強くない？最近空飛やってたと思うんだよね。新レベルのおでん像、やっぱ、レベルが上がったこともあって、火力結構高いなって感じること多いな。おでん像痛えみたいな。他のタウンホール隊だと結構普通におでん像痛かったりするんだけど、15で結構おでん像が和らいだ感じがあって、やっぱモノリスっていう最強の単体施設の防衛施設が生まれたことによって、なんかおでん像が弱く感じるみたいなバグが起きてたんだけど、16のおでん像ちょっと痛いんだよね。さあ、力です。61点差選ばれ。この配置も、あれさっき攻めてなかった誰か。この配置ほんと多いっすね。ドライブ側も、ナビの側もなんか同じような配置出してる。レジェンドリーグでもね、特色見かける形のベースの配置ですね。施設の置き方がちょっと変わってるかも。タウンホールのところの裏のね、インビジブルタワーを先に置いつつ、キングクイーンを使って、クイーンはタウンホールを取る係、キングは6時の、9時の対地クロスを折る係、プラスアルファで、ここウォールブレーカーもう1枚あるので、うまいことね、クイーン処理まで、キングでやっていくと思うんですけど、宝石の方まで穴開けてしていきたい感じですよね。ウィズ島の付け根つけて。やってきました。出ました、スーパードラゴン。流行ってますね、スーパードラゴンがなんか。ストライカーもこのあれに地味に強いよね。クイーン速攻クローク、ヒーラーついたことでクイーンはちょっと延命されて、スーパードラゴンの処理がね、これできないですからね。ルートライダー編成、クイーン流すのが主軸になってるっていう今の現状だったりとか、こういったラバル編成も結構援軍無視して突撃艦だけポーンってタウンホールケアすることも多いので、スーパードラゴンがちょこちょこ防衛援軍として使われることも増えてきてるような感覚があります。一応 HP 上がったりとかね、スーパードラゴンもしてますし、仕事はしてますよ。ここボマーとか色々とかして。アイゴレだったらできない仕事をね、ここ溶かしきりましたね。クイーンに向かうなスーパードラゴン。偉いなスーパードラゴン。お互い防衛援軍、クリエイティブでしっかり刺さる防衛援軍をね、今の環境に合う援軍っていうのを入れてますね。さあ、中心マルチが結構いい仕事をしてるんだけど、どうこれ。あと、ラバーとバルーンが3体でしょ？ワンチャン守れそうじゃない？真ん中クイーンが届いちゃうのか、それ。クイーンがマルチ IT 届いちゃって、6時からラバル追加していく。いや、惜しいな。6時もいい感じにバルーンが分かれたので、テスラからの対空砲が折れていって、マルチが残ったらワンチャン、いい感じになってたと思うんですけど、これもクイーンのね、ヒーラー人形っていうギア選択が良かったっすね。アイス、フローズンアローとかだとね、こんなに長生きしなかったと思うんで。しっかり持ってかれました。さあ、カズマくんもライドラッシュ。なんか、リーグもね、ライドラで攻めてたりしてたし、ワンチャンレジェンドとかもライドラでやってんのかな。さあ、イエティ使って、対空砲をここは狙っていくようなイエティだと思います。からのバルーンライドラを両サイド展開していって、ベビドラが一周一気の展開をしていきます。ヒーリングトムかな？ヒーリングトムからのレイジ置き、レイジ置き。安いは当然ね、ここ最初からかかっちゃうところなのでフリーズつつ、援軍がネクロだ。防衛援軍うまいな。スーパードラゴンだったりネクロだったり、しっかりね、今の環境に合わせて刺さりやすい方、なんかライドラが飛んできそうなところにはしっかりネクロを入れつつ、この突撃艦バルーン取ってないから怖いところではあるけど、どうだろう。いいチェインだ、上が。タウンホールにはしっかり届いていき、フリーズをかけて、タウンホールケアをしていきます。大丈夫そうだね。突撃艦も、罠は引かずに届いてくれました。ただちょっとライドラが落としたかったマルチアーチャータワーが残っちゃったところと、キングが先行してくれない。
さあ、ここからロイヤルチャンピオン使っていきますが、呪文がないんですよね。どこまで伸びるかな。クイーンクローク刺しつつ、ジャイバルキリーとかいろいろ展開していきますが、ちょっとこれ伸びないかな。ライドラッシュの時のクイーンってフローズンアローでいいんかな。ちょっとね、いろんな選択肢あると思うんですけど。おー、ガントレット27だ。86% です。惜しかったですね。さあ、1分30秒ぐらいのアタックになってますね。いよいよ71天才の天才真ん中イーグルモノリスとかを追っていきました。火力高いですね。さあ、ウォールブレーカー穴開けをさせていきつつ、タウン前も大工を追って、イーゴレ、ストライカー。ここは第1クロスが全然届く位置だったので。で、外周ベビドラケアしつつ、キングの方も伸ばしていく。タウンホール前のところ、バルーン。クイーンはクロークヒーラーを生み出して、突撃艦のタウンホールに差し込む。スーパードラゴン来た。スニゴブラバ懐かしい。これ懐かしいね。昔よくやってましたよね。タウンホールにね、突撃艦投げてスニゴブがタウンホール落とせて、ここトラップのマス目がないんでね、で、ラバーハウンド出すみたいなのが。で、ここから下側から一気のレイジトーンもかけていきます。真ん中マルチ IT のところをね、ロイヤルチャンピオンに担当させるわけなんですけど、それができるのがやっぱフォックスですね。フォックスロイちゃんがここを担当させつつ、中身は何だろう。今まで通りのやつ。タフだないいプランだないいプランっすね。うまいね。さすが。バールーンはね、これで全滅して溶けてはいるんですけど。なんだ。ガクはよくやってるよね、こういうの。すごい罠置いてんな、これ。さあ、最終アタック、クラウス。さっき星さん攻めた配置もこれじゃない？同じ配置な気がするんだけど、62天才のラバルです。同じとこおるんかな。天才は多分ね、同じところが強そうなんだけど。で、同じスーサイドか、これは。同じとこって同じスーサイドをするっていうところで、穴開けの位置が違いますね。で、ウォールブレーカー2枚使い。うま、それ。あえての2枚使いをしていって、ロイヤルチャンピオンもここ付け足していくと。星3の敵討ちをしていくわけですね。タウンホールの方はクロークフリーズを使ってしっかりケアしつつ、ラバルパートも合わせてスタートなんですけど、防衛ラバーにちょっと釣られそうかな、ロイちゃんが。どうだ？なんかやめたみたい。いい判断。突撃艦もここは真ん中に投げていくような形。さっきこのマルチ IT に相当苦しめられたところなんですけど、この突撃艦いいですね。トラップ大量に回収しつつ。落ちてはしまいましたが、トラップを回収するという意味では、すごくいい回収にはなったかもしれない。さあ、ロイヤルチャンピオンのブーメランがインビジブルタワーの方に飛んでったので、そこで起動がされています。さっきもね、結構難しかったラバルパートではあるんですが、バルーンの数が結構残ってますね。さあ、ストライカーの方をしっかりロイヤルチャンピオン刺しつつ、処理の方まで行っていく。オールが13レベということでね、15レベまで上がれば結構新レベルでオールの強さも実感できるんじゃないかなと思いますが、結構上がり幅大きかったような気もしないではない。HP100 単位で上がってた気がするし。さあ、数であとは押せる展開作れそうですね。すごいね。偉いね。さっきダメだったアタックでもしっかりどうすれば全開取れるかっていうところと、取れなかったアタックって脳死でやっぱそれじゃ取れないんだって感じで別のアタック模索しちゃうところだけど、それ取れるくねってことで失敗からもしっかり投げていきましたね。さあ、クロノス71天才のラバル。天才ラバルも多いですね。天才ラバルからウッドライダーかみたいなところ。あとライドラッシュか。71になったことで折れる幅が広がりましたよね。イーグル巻き込んでの天才とか、長弾大砲とか、いろいろ折れるところが増えたことによって、防衛側もちょっとめんどくさくなった感じかな。今までって71って逆張りみたいな感じだったじゃない。イーグル折るために
7発使いますかみたいなところだったのが、まあ、割と7発がベースになったことで、どこでもいいよね、みたいな。折れるところどこでもいいよね、みたいになったよね。タウンホールの方にキングをつけていくっていうところと、まあこれでキングの方がね、タウンホール処理をする上で、そんなに捕まらないっていうのが偉いね。投石の方もクイーンで触れる位置まで飛んできてるし、リクスケアキングのこのハイダメージで落としたいんだけど、しっかり落としていって、クイーンクロークヒーラーを生み出しつつ、投石までクイーンが伸ばされていく。タラバルパートとドリルまで一緒に投げ込んでますね。うまい。スーサイド系はヒーラー人形クイーンつけるの結構安定な気がする。おー、スーパードラゴン来た。結構多いね、スーパードラゴン。バルーンしっかりターゲット取ってくれてるんだけど、ロイヤルチャンピオンがこれ一緒に入れたことで、これされちゃうとスーパードラゴン弱いんだよね。せっかくのスーパードラゴンラバルに刺さるところなんだけど、ロイちゃんがいるとな、処理できちゃうからな。簡単に処理されちゃいましたね。さあ、あとは残ったロイヤルチャンピオンの処理なんですけど、ストライカーは角度変えてしっかり手前から出すのではなく、対地クロスの縦をね、作ってる角度から投げ込んでいきました。さあ、バルーンが取られていきまして15点。さすがにドライブ強いですね。しっかり全開を取ってパーフェクトゲームで、初戦はトライブゲーミングの勝利になります。はい、というわけでね、終わりまして、ナビ VS トライブゲーミング初戦になりましたね、結局。トライブゲーミングが勝利ということで、2戦目ね、また、今度こそ勝った方が優勝というような対戦が行われます。そっちの方はね、ライブで撮影ができてるので、そちらも、次のね、明日の動画になるので、そちらも合わせてご覧ください。タウンホール16環境になってから、こういったね、強い、ガチガチのね、本当の強いクランと当たることっていうのが結構少なくなってて、公式大会とかもね、シードになっちゃってたりするので、ウォームアップトーナメントでね、もしかしたら見れる決勝戦のカードっていうのがこう見れたかもしれませんが、タイムアタックになりそうな予感はするところもありつつ、今回みたいにね、タイムだけを競おうとすると、防衛が逆に生まれるみたいな、早くしようとしたせいで、ね、取れないアタックとかも生み出されるみたいな、ちょっと変な駆け引きですね。はい、というわけで今回こんな感じで終わりたいと思います。チャンネル登録、高評価お願いします。